ボンジョー。パリプロムナードチャンネルへようこそ。皆様いかがお過ごしですか？今回と次回2回にわたって夏のパリのブロカント、フリーマーケットを特集したいと思います。今回はジュシュのマーケット。このチャンネルをご覧の方にはもうおなじみですよね。夏のバカンスシーズンだとこのマーケットがどんなことになっているのか体験してまいりました。動画の締めくくりには購入品の紹介もあります。どうぞ最後まで一緒にお散歩している気分でリラックスしてお楽しみくださいませ。2026年の夏はなかなかに暑い日が続いております。8月ともなりますとバカンスに出かけている方が多いので、パリの日曜の朝は本当に静かです。この人のいないパリが好きだという住人は実は少なくないと私は思っています。何を隠そう、私も8月のパリが嫌いではありません。10州のフリーマーケットは毎月第1日曜日に行われます。今回私はキコさん、アコさん、ニキさん、私の大好きな友人たちと賑やかに楽しむことができました。そして毎回私が必ず立ち寄りたいスタンドがあります。そう、こちらのマダムアンナさんのスタンドです。6月のジュシュのブロカントの様子を以前ご紹介いたしました。あの時はこちらのスタンドブルーがテーマになっていて、アンナさん指輪までブルーでコーディネートしていらっしゃいました。そのセンスに私はとても感心しました。7月もこのスタンドに私は立ち寄っていました。その時はこんな感じでした。6月のブルーから打って変わって鮮やかな黄色がアクセントカラーになっていました。相変わらず素敵ですよね。そして今回8月の様子。コーナーごとに緑、黄色、青、そしてオールドローズまでそれぞれの色がハーモニーを奏でているような、そんなしつらいになっていました。その時々どんな風景を見せてくれるのか、私はこちらを訪ねるのがとても楽しみなんです。このたらいのようなもの、これはパン生地をこねるのに使われていたものだそうです。今日のスタンドのスターはどうやらこのオブジェのようですね。C'est très ancien et c'est provient d'une sculpture religieuse qui représente le Christ. Il tient le globe terrestre. Et normalement, il y avait une croix encore ici.
18e, peut-être 17e siècle. Mais c'est très ancien. C'est une nostalgie du temps qui passe. このオブジェをめでる理由は、長い長い年月の経過がまさにここに見えるようだから。その気持ちに共感する方、おそらく少なくないのではないでしょうか。こちらも何やら丸いもの。キコさんも私にとってもすごく意外なものでした。フランスの方ならお分かりになる方がおそらく多いんだと思います。これはお米を煮るためのケースなんです。この中にお米を入れて熱湯の中で煮る。私たち日本人にとってはお米に水分を全部含ませてしまう、つまり炊くということが常識になっていますから、こういうお米の火入れの仕方はすごく新鮮に思いました。ちなみにこのオブジェ、私たちがいる間にフランス人の女性が意味もちゃんとお分かりになった上で購入していかれました。前回7月の黄色は鮮やかな黄色がすごく印象的だったのですが、今回はなんとなく季節の深まりを象徴しているような濃い感じの色合いがテーマカラーになっているのかなと思いました。これにも私は何やら惹かれました。上と横と2つ穴が開いてるんです。この上に小物を置いておくためのものという人もいれば、中にお湯を入れて上に置いたものを温めるためという意見もあり、あるいはスポンジなど濡れたものの水切りをするものなどなど、私たちの解釈がそれぞれ違っていて、とても面白かったです。そして前回この帽子をかぶってくださったムッシュのスタンドで、私はなかなか魅力的なものを見つけました。磁器を同じような形にカットしたものですよね。以前のクリニャングールの動画で磁器象眼の見事な作品を見た後でしたので、もしかしたらそういった技術に使われたものかなと思いました。そしてこれもなんだか可愛らしいでしょう。Je pense que c'est vers 1900. 1900, je pense. Dans le style un peu 18e, mais je pense que c'est le style 1900. Ça a été fait en 1900. C'est français? Ça, je sais pas. 今日私はこちらのスタンドにも何か惹かれるものを感じました。このガラスケースの中に入っていたメガネ。C'est fin 19e, début du 20e. スタンドのムッシュが実際にかけて見せてくださいました。あなたにもかけられるよと勧めてくださったのですが、欧米の方々のようにすっきりと鼻筋が通っていない私は、このメガネを鼻に固定することができませんでした。10 francs, 20 francs. Vous voyez? C'est un petit voilà. C'est un argent. 20 francs, 10 francs. これは子供用のブラシ。この縦長の時計はムッシュが親切に説明してくださったところによると、オフィシエの時計、将校たちが携えていた
持ち運びのできる時計なのだそうです。Fin 19e, Napoléon III. Avec sa coche d'origine, vous voyez ça pour les protections des verres biseautés. まだちゃんと動きます。これも面白いんだよとムッシュが見せてくれたのはスイスの時計。後ろに溝があって、ここからコインを入れられるようになっています。つまり貯金箱を兼ねた時計なのでした。今回はいつも見かけるおなじみのスタンドがいくつか見当たりませんでした。出店者の方でもやはりバカンスに入っている方が少なくないんですね。その分、いつもはあまり注目していないようなところに私は惹かれました。私はこの段ボールの波のような場所に思わず吸い寄せられました。そして気がつけば一箱全部中のものを出していました。これちょっと傷んではいるんですが、サルグミンヌの人気のシリーズだと思います。一方こちらはほとんど傷みがない。スタンドのマダムにお値段を伺うと、これは10ユーロとおっしゃいました。そして私たちは以前、私が10州で購入したハチカバーと同じようなスタイルのものを発見。それも複数のアイテムが揃っていたんです。文字通り玉石混交の山の中からキコさんはガラスのコンポートを救出。台座のところの縁のハート模様にグッときたみたいです。そしてこれもまた可愛らしい織り出し物。いちごの形をしています。ボトルもセットであったようなんですが、残念ながらこちらは壊れていました。こちらはまた別のスタンドで、アーコさんとミキさんがこんな素敵なシリーズを発見していました。こちらのお皿は1枚が10ユーロ前後だったと思います。これもまたかわいい。2ヶ月前にも私たちの目に留まったこの絵の少年と再会しました。そろそろお腹が空いてきました。あこさん、みきさんと私の3人はやはり6月にも訪れたあのカフェに行ってみることにしました。キャフェサンペールのリュクサンブール店です。お昼時は並ばなくてはいけないかしらと思ったんですが、バカンス時期だからでしょうか、思いのほか空いていて、これは嬉しいサプライズでした。注文した品を待ちながら、ミキさんの購入品を見せていただきました。まずはアビラントのボンボニエール。これがなんと10ユーロ。そしてこちらのリモージュ焼きのカップ&ソーサーもなんと10ユーロ。こちらのイギリス製のカップ&ソーサーに至っては5ユーロだったんだそうです。ミキさんすごい。
今日は掘り出し物大会でしたね。そうこうしているうちにお食事が運ばれてきました。私のはそばのサラダ、ナスの煮浸し、オクラ、枝豆、カイワレ、大葉、そして可愛らしいお花まで添えてあります。ミキさんのはアボカドトーストのビーガン版、そしてアコさんのはオムライス。こちらでの名前はピラフオムレットスピラル。私はこれを少しお味見させていただきましたが、内側のピラフが優しいお味でとっても美味しかったです。このビーガンのオープンサンドにはキノコや根菜類、季節野菜がそれぞれ丁寧にお料理されて、さまざまな味が楽しめるようになっていました。このタレがなかなかいいお味なんです。シェフに伺ったところ、めんつゆをベースにしてオリーブオイル、バルサミコ酢、さらに柚子の果汁もブレンドしているのだとか。このお蕎麦と見事に合っています。リュクサンブル公園の近くでこんなに美味しいお蕎麦のサラダをフォークで食べる日が来るなんてね、とパリ歴の長い私たち日本人女性さんにしみじみと考えに浸っておりました。そしてここに来たらやはりこれをいただきたいですよね。エシレのミルクで作ったアイスクリーム、そして黒ごまのビーガンアイスクリーム。しっかりとしたテクスチャーなので、冷たさが最後まで続く満足感 100% のアイスクリームでした。これらを3人で割り勘にして1人当たり20ユーロちょっとというお値段でした。さて、私の購入品のご紹介です。もう2年前になるでしょうか。やはりジュ州のフリーマーケットでこちらの鉢カバーを購入していました。裏には手書きで CH、そしてストラスブールと入っています。一方、今回の購入品はこの4点セット。4つで20ユーロでした。家に帰ってよくよく見てみると、鉢カバーの素材の質感とは全く違ったものでした。しかもこの欠けている部分から土の色を見ますと、白ではなくてちょっとオレンジがかっているんですよね。少し調べてみたところ、これはおそらく地中海沿岸地方のいずれかの地方で作られた庶民的な器ということになるんだろうと思います。もう一つのお買い物はこちらです。これ七宝細工で繊細に絵付けをしてあると思います。カフスボタンにしてはちょっと大きいような気がします。こちらは2つで5ユーロでした。先ほどの器の4点セット、うちの鉢カバーとは全く別のものだったと分かって、最初はちょっとがっかりしましたけれど、気持ちを切り替えて普段使いでどんどん活かした方が良いですね。アペリティフのお供にいかがかしら。最後までお付き合いくださいましてどうもありがとうございました。今回の動画はいかがでしたでしょうか。お楽しみいただけましたでしょうか。次回もまたパリの夏のフリーマーケットの様子をご紹介いたします。
美味しいものももちろんちゃんとご用意しておりますので、どうぞお楽しみに。では、また次回の動画でお会いいたしましょう。アビアント。